皆さんこんにちは、ざわネット工房のざわです。本日の動画は先週紹介した部品を自作ベンチ台に組み込んでいく動画です。今回はほぼ BGM のみのお届けとなります。煩わしい音声に邪魔されずに、組み立ての流れをお楽しみください。ざわネットワークショップ。ざわネットワークショップ。ざわネットワークショップ。
Zawa Net Workshop.今回は、字幕と音声を極力入れないで、純粋に組み立てを楽しんでいただけるようにしてみたつもりです。作っていて、なんか手抜きみたいな感じに思えてきたので、次回はいつもの音声入りの動画にしようと思いますが、もし、こちらの動画の方が評判が良ければ、次回以降の動画作成の参考にいたします。あと、来週は新シリーズを開始する予定です。どんな内容か気になる人はぜひ登録と。来週もザワネットを見に来てくださいね。それでは次回の講釈で。